ポップジュース。2月の新刊ビエル紹介だよ。新刊発売一覧は最後にあるよ。2人とも鼻声でごめんね。泣き虫大家のみくるちゃん、この表紙の子が大家さんで、引っ越してきたことをいろいろドタバタ。あー、なるほどね。なんか全然なんか表紙だけ見るとね、なんかビールっぽくないというか、エロ少なめかな多分。そんな感じはするよね。本当にほっこりゆるいコメディ系っていう感じかな、おそらく。なんかメガネ外したら可愛いみたいな。いや絶対そうじゃんね。もうこういう瓶底メガネはもう相対して可愛いの。そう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 。センチメンタルセクキャバナイト、うん、これはねもうね映画一作者さんが好きで、褐色系がねエッチいいのよ、なんかもうなんかエッチな雰囲気しか感じうわ、褐色ってなんかエッチだねドクター、僕は恋する犬、これはドムサム、医者、医者、医者とその患者みたいな。ああ、なるほどね。そうね、なんかその医師としてそのパートナーとしてやってくれるけど、本当に好きになってくれないみたいな、そういうさ、一患者としか見てくれない。え、そうそう、患者としてだから愛されてはないけどみたいな、そういう、そういう切ないあれ。ちょっとね、あのノブサブもオメガバーもそうなんだけど、首輪が好きなんだよね。はあ、こじらせてるね。崖っぷちのダーリングボーイ、うん、これはホスト×ホストの話らしいんだけど、バダリホスト×俺様ホストらしい。はいはいはい。試し読みをちょっとパラッと読ませていただいたところ、なんていう、やっぱりあの売れてないホストっぽかったんよ。あー、俺様の方が。はいはいはい、手取り足取り腰取りじゃないけど、いろいろ教えてもらえちゃうのかなみたいな妄想しつつ、トロイメライ、孤独で病んだ大人×孤独で聡明な高校生、どっちも孤独やん。そう、共依存っていうのがちょっとねいいよねっていう。孤独を二人で埋め合うっていう感じ。うわー、いいよ。いいよね、いいよね。そういうの好きよ。そうそう、しかも高校生っていう、未成年っていうところもちょっと危険でいいよね。あれね、いいね、バレたらちょっとみたいな。そうそうそう、そこがちょっと危ないければ危ないほど燃え上がるから。あー、危ない声好きね。初恋マウンティング。まあ、橋本美津先生っていうあの作家さん書いてるんですけど、その先生好きで、で、幼馴染って書いてあって、幼馴染って。もうその時点で、もう、心をね、うってわしづかみにされて。はいはいはい。好きだねー。だって好きな先生、好きな先生が書いてた幼馴染なんてもう好きやみたいな。しかも、ね、聞いて、その設定がね。うん。攻めたいのに攻められないチョロウケ、ええー、かわいい。と、攻めが元泣き虫の弱愛、出来合い、出来合い、出来合い攻めっていうさ。いやもう、ま、ええやん、ええやん。受けの方がさ、お前のこと好きみたいになってさ、押し倒そうとする、押し倒されるわけやん。うん、えみたいな、お、俺がこっちなみたいな。ああ、わかるわかる。攻めがさ、なんかダメみたいなさ、わかる。ああ、わかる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 。俺うんみたいな、ね、いいよみたいなな。なっちゃってもみたいなさ、もういいね。お墨が出てギャップがいいよね。そうなんよ、そうなんよ、もう好きやんもうみたいな。はい、エッジ博士の団体研究所。エッジ博士、あ、男の体のエロいところを研究している5人の科学者と、あのちっちゃくて可愛い男の子っていう5人のあの様々な攻めが、ちっちゃくて可愛い受けにあれやこれやエロい実験を施すっていう、はいはい、今夜は誰とするみたいな、はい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 、で取り合うっていう、今日は俺だ今日は俺だみたいな。表紙を見せてもらったけど、もうすごいびっくりしちゃったもんね。何これってなったもんね。実験中にもう俺ダメだわって脱ぎ出したりする。おもろすぎだろ、我慢できねえって。そう、もう我慢できねえって脱ぎ出したりするから、やめろ、実験の妨げになるだろ、しろ。おもろすぎるな。ちょっと見たい。見たい。でも聞いただけですごいちょっと興味はあるよね。ね。今回は2月の新刊おすすめ動画でした。はーい。でも結構今回振り幅あったと思うよ。まあ確かにあった。うん。あったわ、確かに。すごいなんか、まあ、ピュアピュアラブからすごいなんか、ネタ系もあったし。ネタ系もあるし。そう、シリアスもあったし。ずっぷりエッチみたいなのもあるし。うん。確かに幅は広かったかもしれない。うん。まあね、この後に出てくる、あ、新刊の情報、ね、見てね、皆さんも、こう、気になるものとか、チェックしてみてください。はい。はい。じゃあ今回この辺で。はい。せーの。バイバーイ。バイバーイ。